デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。このビデオでは、コンガ05796の清掃方法を詳しく説明します。まず、必要な工具を準備します。主にドライバー、ブラシ、マイクロファイバークロスが必要です。バックスラッシュ N 最初に、コンガを安全な場所に置き、電源を切ります。次に、外部のホコリを取り除くために、マイクロファイバークロスを使って表面を拭きます。この作業は、清掃の第一歩です。バックスラッシュ N 時に、ドライバーを使って、テープのネジを外します。ここで注意が必要なのは、ネジを紛失しないようにすることです。ネジを外したら、底カバーを慎重に取り外します。バックスラッシュ N 内部を清掃する際は、ブラシを使ってホコリやゴミを取り除きます。特にモーター周辺やセンサー部分は念入りに行います。これにより、コンガの性能を保つことができます。バックスラッシュ N 清掃中、もしこの作業が難しいと感じる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。専門家があなたの代わりに作業を行います。バックスラッシュ N 時に、内部の部品を一つ一つ確認します。接続部分や配線に異常がないかをチェックし、必要に応じて調整を行います。この際、義務のない専門診断サービスもご利用いただけます。バックスラッシュ N すべての部品がクリーニングされたら、再度組み立てます。底カバーを元に戻し、外したネジをしっかりと締めます。バックスラッシュ N 最後に、コンガを電源に接続し、動作確認を行います。正常に動作することを確認したら、清掃作業は完了です。バックスラッシュ N 修理前の見積もり提供が必要な場合も、お気軽にお問い合わせください。清掃とメンテナンスは、機器の寿命を伸ばすために非常に重要です。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。